電車をご利用いただきましてありがとうございます。次は遠州病院です。次は遠州病院でございます。次は八幡です。目の症状でお困りの方はタイヤ眼科へどうぞ。タイヤ眼科へは助信または八幡でお降りが便利です。新宿のお社浜松八幡宮は八幡駅の車数。タクシーの機内は浜松八幡宮へどうぞ。優先席はお年寄りや体の不自由な方がご利用できますよう皆様のご協力をお願い申し上げます。優先席は列車中央部オレンジ色のつり革前にございます。次は八幡でございます。ドア閉まります。ご注意ください。ドア閉まります。次は助信です。大空に向かって爽快ショット。ゴルフで楽しい時間を過ごしましょう。広々ラケットショートコース全日数の充実の天北ゴルフガーデンは柴本駅から徒歩10分です。お客様にお願いいたします。閉まる扉、開く扉には危険ですので手やお体を触れないようにお願いいたします。携帯電話のご利用は混雑時優先席付近は電源オフ、それ以外はマナーモードに設定して通話はご遠慮ください。次は助信でございます。ありがとうございました。助信です。これ一番左側です。ドア閉まります。ご注意ください。ドアが閉まります。次は菊間です。マイホームのご相談は上島駅南徒歩5分沿鉄ホーム浜本住宅プラザへ豊富な土地情報をご用意しております。大切なのは美しい洋の姿で自動車
。ありがとうございました。車です。これ1時間からです。扉が開きますのでお待ちください。お待ちしております。ドア閉まります。ご注意ください。ドアが閉まります。次は上島です。オンコ病院上島木漏れ日の丘は介護の複合施設です。介護相談、訪問看護、機能訓練型デイサービスを中心としたその道のプロフェッショナル集団。介護のことならオンコ病院上島にお任せください。耳、鼻、喉の症状なら上島駅より徒歩2分、鈴木耳鼻喉クリニックでご相談いただけます。沿鉄の介護サービスラクラスではデイサービス、ショートステイ、老人ホームと幅広いサービスを提供しています。ご家族の介護のご相談は沿鉄のラクラスまでご連絡ください。次は上島でございます。